皆さんこんにちは。異性タレント俳優として活躍する期待の若手である村上虹郎さん、話題の映画や舞台の出演が続々と決まり、今波に乗っている村上さんですが、過去には熱愛スクープでたびたび騒がれていました。そこで今回は村上さんの熱愛や衝撃の家族の正体について調査していきたいと思います。今大人気の村上虹郎さんですが、結婚はしているのでしょうか。結論から言いますと、2024年1月現在結婚はしていません。しかし結婚の噂や彼女のことなど女性関係の話がたくさん出てきます。有名なものだと池田エライザさんとの仲も噂されました。熱愛報道の絶えない村上虹郎さん、過去に噂のあった人を調べてみました。まず一人目は佐久間由衣さんです。2014年に熱愛の噂がありました。二人でラッドウィンプスのライブに行ったのを目撃されたのです。かなり仲の良い存在のようで、たびたびインスタなどにもお互いを投稿していました。しかしライブに一緒に行った報道のみで、その後具体的な話はありませんでした。マブダチというところなのでしょうか。次は早見あかりさんです。早見あかりさんといえば元もも黒メンバーですよね。村上虹郎さんとは忘れないと誓った僕がいたで共演しています。この共演をきっかけに熱愛が噂されました。あかりちゃんと呼ぶほど仲良しで、恋人なのと思うのも当然ですよね。誕生日が同じという共通点もあり、仲が良かったのは事実のようです。しかし早見あかりさんは2018年に一般男性と結婚されました。友達以上恋人未満という感じだったのでしょうか。次は二階堂ふみさんです。2018年雑誌の撮影で共演したのがきっかけで噂になりました。この雑誌の二人がお似合いすぎて、本当に付き合ってるのではとなりました。沖縄に住んでいたという共通点もきっかけのようですね。実際は噂のみで、実際の熱愛報道はありませんでした。二階堂ふみさんは虹郎さんを弟のような人と言っていましたので、家族に対する愛情のようなものだったようですね。次はゆきらさんです。人気モデルのゆきらさんとは朝帰り報道がされました。虹郎さんが出演していた舞台密かな結晶の打ち上げ後、ゆきらさん含め数人の知人と朝まで飲んでいたとのこと。仲良く朝帰りとなれば疑ってしまいますよね。飲みの後は別々に帰宅していったということだったので、たまたま朝まで一緒に飲んでいただけのようです。次は玉城ティナさんです。噂のきっかけは先ほど紹介したゆきらさんとの朝帰り報道の以下の一文です。エライザとはとっくに破局、その後一時エライザの親友の玉城ティナちゃんと付き合ってたはずと虹郎さんの知人が話していたのです。しかしこれ以外の熱愛報道はありません。共演もなく噂になるのは珍しいですが、池田エライザさんの親友というところがリアルですね。続報もなく真意は不明です。付き合ってすぐに破局してしまったのでしょうか。そして池田エライザさんです。2016年12月池田エライザさんの自宅から村上虹郎さんが出てくるところをスクープされました。渋谷霊長目で共演し、ドラマの中での濃厚なキスシーンは話題になりましたね。たびたびお泊まりデートが報じられていましたので、結婚まで秒読みと思われましたが、2018年に破局が報じられました。その後復縁の噂も流れました。しかし池田エライザさんは別の人と交際していると報道がありましたので、復縁はしていないでしょう。そんな村上虹郎さんに現時点で恋人はいないようです。今は仕事に熱中しており、恋愛は二の次のようです。2021年は朝の連続テレビ小説カムカムエブリバディにも出演しており、俳優業に勤しんでいます。報道にない恋人はいるかもしれませんが、以前のように恋愛中心の生活ではなさそうです。そんなミステリアスな雰囲気がある若手俳優村上虹郎さん、朝ドラで弟を演じていますが、実は4人兄弟の長男です。しかし4人は親違いです。そんな村上虹郎さんの家族と兄弟について詳しく調査しました。気になる村上虹郎さんの父親は俳優の村上淳さんで、母親は歌手の ウアさんです。お二人は1996年に結婚して、翌年の1997年に長男村上虹郎さんが生まれました。虹郎という名前は本名で、両親とも虹が好きだから名付けたようです。素敵な名前ですね。村上淳さんが結婚した頃は23歳、ウーアさんは24歳、二人とも若かったですね。そして2005年、ウーアさんと村上虹郎さん二人で沖縄で自給自足の母子生活を始めたそうです。それが原因か分かりませんが、
村上純さんとウーアさんは結婚して、10年後の2006年に離婚しました。ウーアさんは村上純さんと離婚した後に、カメラマンの長谷川、李秀さんと再婚し、3人の子供を授かりました。つまり村上虹郎さんは4人兄弟の長男で、3人の妹、弟がいるということです。ウーアさんと長谷川、李秀さんの子供は3人とも女の子、と書いている記事もありますが、それは間違いです。その理由は、ウーアさんが執筆した2019年の記事に、娘、息子のことについて述べているからです。9月が新学期、11歳の娘は、もうミドルスクールに上がる年で、それを機に、8歳の息子も一緒に、学校を移ったの。この島で生まれ、もうすぐ4歳になる息子の方は、幼稚園の前の、プリスクールと呼ばれる、保育学校に週に2日だけ通うことになった。つまり、村上虹郎さん、妹、弟、弟という順番ですね。村上虹郎さんは現在日本で芸能活動をしていますが、ウーアさんはカナダで旦那さんと子供と暮らしています。娘と息子は家で鶏の餌やりをしたり、犬をお世話したりすると言っています。憧れのカナダ田舎生活を満喫していて素敵ですね。まだ芸能界に進出する話はなさそうですが、将来は期待できるかもしれません。では村上虹郎さんと母親ウーアさんの親子関係はどうでしょう。ウーアさんは相当村上虹郎さんのことを溺愛しているようです。愛称ニー君と呼んでいるそうです。マツコ会議に出演した時、ウーアさんは村上虹郎さんのことについて、可愛いし優しいんですと褒めていました。息子のことをこんなに褒める母親は素敵ですよね。またウーアさんは、親子じゃなかったら虹郎と結婚してるという衝撃的な発言もしたそうです。酔っ払ったウーアから、親子じゃなかったら結婚してるよニー君とかつて言われたことも明かし、僕も親離れが遅かったかもしれないけど、子離れも遅かったと苦笑いする。村上虹郎さんは9歳の頃に両親が離婚しています。村上虹郎さんはウーアさんとは仲良いですが、村上純さんとの関係はあまり良くなかったそうです。子供の頃に育ててくれなかった父に恨みがあったという。そんな村上虹郎さんはデビュー作映画2つ目の窓で父の村上純さんと共演しています。撮影時の村上虹郎さんは16歳でした。監督は川瀬直美さん。村上純さんと村上虹郎さんは映画の中でも親と子供の役だったのです。父との共演で俳優デビューしたとか、まさに俳優2世という感じがしますが、村上虹郎さんは子供の頃から俳優を目指したわけではない。むしろ父と母が芸能界の仕事で忙しいから祖母で育てられたため、芸能界が嫌いだったそうです。しかし両親が離婚した後に、定期的に父の村上純さんと会うようになって、会話する機会が増えたと。その後、村上虹郎さんが高校生でカナダに留学していた頃、村上純さんが息子に俳優業を勧めました。昔は親子関係あまり良くなかったけど、俳優デビューをきっかけに親子の会話も増えたそうです。自分も俳優の道に進むと決めたから、よりお父さんのことを理解できるようになったかもしれないね。ちなみに村上虹郎さんが俳優業を始めるのは、ウーアさんから猛反対されていたそうです。しかしデビュー作の映画2つ目の窓が決まったら、応援してくれるようになって、妹たちを連れて見学まで来てくれたんだとか。村上虹郎さん、ウーアさんと兄弟の仲良しさが垣間見えるエピソードですね。いかがだったでしょうか。村上虹郎さんは4人兄弟の長男ということが分かりました。兄弟の年齢は離れていますが、仲は良さそうですね。ウーアさんのエッセイでも子供たちがのびのびと育っているのが伝わってほっこりします。そんな色気たっぷりの虹郎さんに現在恋人はいないようです。年齢的にも次に恋愛報道があった場合は結婚の可能性が高いですね。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。